はい、こんにちは、こんばんは、ゲーム動画でいこうです。サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットは始めていきましょう。今回は7位フォルティール浜松強いですね。キーパーのモナーがとにかく強い、鉄壁です。守備の竹本、ちょっと間この辺ですね。前回メンソーレ那覇にひどい大敗を切ってしまったので、ここはしっかり勝っていきたいと思います。本丸くんも強かった印象があるかな。行きましょう。手が前方が上回っているように見えますが、決して油断はできません。本当ですね。ゆうきが上げて、これを窓か。完全に隙をついた形になりました。相手を塞えるとアップをうまく機能してなかったかな。もうハイする。これは決めて欲しかった。ちょっとゴール近くにあったじゃないですか。キックの精度も問われます。キックの精度本当大事ですよね。危ない。おっと逆サイドだな。これは熊田にブロックされた。もうイッスル、インターセプトです。ナーコ無理をしません。もう一回ナーコ、誰もいないボール、誰もいないところに出てしまった。これは夏木が直接タッチ。おお、強い。竹本が防いでしまう。チャンス、なるか。繋いでほしい。危ない。相手ボールをスローインですね。
り中盤が疲れる傾向にありますね。でも今回の中盤は、4人とまだ疲れきってないですからね。行きましょう。私はよく対応したものです。50分ぐらいだったら一応様子見て落ちたら変えましょう。本当にこのゲームしょうもないところで点が入りますからね。緑、裏行った、追加点やりました緑。唐突に点が入るゲームですからね。緑、ロングパス、ロングパスのゲームですよ、このゲーム。さあ、一気に疲れが溜まりました。特にやっぱり中盤ですね。お手当てしないといけない。真ん中2人をやりましょう。どうしよう、斜めにチェンジ。ここですね、結構ここを重視した方がいい。さあ3人交代枠を一気にここに使えています。早く交代しないと他の選手も使いが変わりますからね。さあこれでかなり楽になったが、まだ油断は禁物。危ない。おー、本丸が目の前にいました。扱いが変わってくるんでマークも薄くなってくる頃、おーっと、今の反則取られてもおかしくなかったですよ。さあ逆にクラミ直接、もうどんどん相手は攻撃型布陣にしてきてますね。もう全員攻撃なんでしょうね。何？右手、階段。展開された。本丸ですね、決めたのは。これが本丸の怖さ。縦パス、緑。さあ、決めた。3.1。3.1。決めましたね。立派です。パス、唐突な本当にシュートが多いですよね。余韻というのもない。なんかこのゲームで最初に鍛えたのは縦パス力ですよ。縦パスとキックの精度さえ上げれば。もしくはドリブル力ですよね。さあ見てくれ、クルミやった。2対1、決定的に3点差。クルミ
合いの敗北を吹っ飛ばすかのような感じですね。おっと危ない、本丸1点返されました。なんですね、本当完全に気が抜けてしまっている。本丸1人クリティ前です。とってもほぼ終わりでしょうね。4対2点を取っていったのが功を奏しました。キラリ切れてしまいます。なのかいいシュートです。これは切れてほしかった。これは結構危なかったです。ヘディング、うわ惜しかった。これ前半終了です。速攻の8分、これが普通の追加点になりました。見事、脅威になっております。あ、1点返されます。高さがあります。本丸にはその4分、ここが重要だった。パスを見ようと目の前にいる緑に渡りまして、しっかり強烈な頭を叩き込みました。さらにくるみもセツコに合わせてヘディングを決めます。ヘディングが得意ですよね、くるみはね。ヘディングが得意。ただですね、これが惜しかった。見抜いてはいけません。高さが決めてしまいます。なんか足りなかった。シュートコースに選手がいないんですよね。ゴールから軸をそらしてはいけません。ひとまず4対2で勝利です。2位のままですね。エルガード欧州メソレ那覇と並んで勝ち点16です。5勝2敗。ということで、次回はアジアチャレンジトーフィー2戦目イルザガセミです。シンガークラブ3対0でカンプナーにボコボコにされた？本当？上海クラブ強いですね。3対0ですね。ミルガザイフが一番弱い。でしょうかね。そんなに強くないな。しっかり、もう、対処することが
今回の義務になるかと思います。ミルガザゼミ、ミルザーガーゼミ、ミルザーガーゼミ、最後は上海クラブですね。ここはしっかり勝って2連勝を挙げましょう。ということでカルチョビッグアーの試合をお届けいたしました。よろしければチャンネル登録高評価お願いします。このカルチョビッグアーの動画の記録プレイリストに説明欄にプレイリスト掲載しております。ぜひご覧ください。またブログツイッターやっております。説明欄にアドレス記載してます。よろしければ見てください。この動画最後の20秒で関連動画動画プレイリスト表示されます。お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございます。